今世界中はまだ、新しい新型コロナの影響で、経済が停滞する状態が続いています。そして、この時期にこういうサービス貿易の世界的なイベントが開催されるということは、おそらく世界中の人たちがこの会議にコロナ後の新しいビジネスの在り方を期待しているのではないかというふうに思います。で、コロナ後の新しいビジネスはやはり非接触型の新しい生活様式に適合するような製品やサービス、これが世界の新しい大きな方向になっていくのは間違いないと思うんです。で、その中で遠隔地の間のコミュニケーションの利便性が向上することだとか、それからeコマースですね、中国で非常に発達している eコマースなどの面を見ると、やはり仕事の面でも生活の面でも両面において大幅に効率の改善が促進されるような技術サービスがこれからどんどん期待されて、マーケットの中で大きな意味を持ってくるんではないかと思います。その意味で、そういう観点から見ると、やはり今回のサービス貿易のイベントはですね、そういうものを世界に向かって、指し示す大きな意義を持っているというふうに考えております。で、その整っている基盤の中で新たに生まれるサービスをみんなが研究し、マーケットを開拓しようとしてますので、世界中の一流企業が中国の市場に集まって来ようとしています。で、その世界的な世界中の企業が中国に集まってくるその流れをですね、中国政府がきちんと受け止めて、投資環境を整備し、世界中の企業がどんどん中国の中で投資を拡大しやすくすることがですね、世界のグローバル経済に大きな貢献を果たしますし、